はい、巻き肩や猫背のセルフケアになります。手を後ろで組んでもらってぐーっと伸ばします。肘を伸ばした後に顔を上向きます。この状態で手をパタパタします。これを30回やりましょう。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。これをやってみてください。